めいちゃん推しだよ。そこや。こんばんは。めいちゃん推しだよ。通り元気にやってますので、久しぶりなので。いえいえ。頑張ってください。ありがとう。明日は6人でのライブになるんですけど、みんなよかったら来てねとも言いづらい情勢だけれども、よかったら応援しに来てください。めいちゃん推しだよ、ありがとう。めいちゃん推しだよってみんな書いてくれてる。ありがとう。今日はオンラインチェキ会ということで、今日はね、めいちゃんはね、アンジュレさんの壁の駅広告のやつをね、見に行ってきたの。さっきめっちゃ大きかったよ。みんなも見に行ってね。アンジュレーブさんのピンクのなんていうの、ピンクの背景にアンジュレさんたちが着てるグレーの衣装がめちゃめちゃ映えてて、すごく可愛かったから見に行ってください。めいちゃんはアンジュレーブさんではないけれども、アンジュレーブさんを応援するものとして応援するもの、尊敬するものとして。ドリキス楽しい。あ、そうか、ドリキスで、ドリキスやりますってさ告知してた。やるよ明日は。さすがに頑張り。面白い。じゃあ明日楽しみにしててください。明日はユキのセレクトのいろんなこと、セトリもだし衣装とかもだし、髪型もだ。うん、そうそうそう。こんばんは。こんばんは。それではそろそろオンラインチェキ会の方始めていきたいと思います。1月のオンラインチェキ会よろしくお願いします。今月もオンラインチェキ会がやってきました。明日ドリキスか。え、本当に告知してあった？してなかったらめっちゃネタバレじゃん。そう、私服。ユッキーはね、元アパレル店員だから、なんかね、すごいこと、なんか何かめいちゃんはよくわからないような言葉を喋ってました。あ、よかった。公式化してるって書いてある。よかったよかった。汗。そう、なんかね、すごいアパレル店員だから、なんか今日、まだ言っちゃダメか。なんかめいちゃんはなんかこういうスタイルだから、なんかこれがなんか、まあ、スタイルがよく見えるような、なんかこんな服にしたよみたいなこと言ってた。そうだから、みんな明日楽しみにしててね。なんかみんなあんま普段着ないような感じだったからすごいね、なんかね、おお違ういつもとってなる気がする。それでは行きたいと思います。まずみずりんから。みずりんいますか。めいちゃん2022年最初のオンラインチェキ会、通常めいちゃんでお願いします。今年もよろしく。あ、今年もよろしく。みずりんいるかい。みずりんもうことよろしたよね、この前。みこさんとショートヘア、みこさんとショートヘア、なんかね、今回キツネのみこさんとみこさんにして、ちょっとだけね耳かけ、キツネの方を耳かけにしたんだ。そう、とっても可愛い。じゃあこちらで書いていきたいと思います。みずりんありがとう。みずりんはあれ、カウントダウンのさ、ライブの時に明けおめって言って、まだなんかさ、 AJ 恒例のさ、まだ開けてないけど、開けてないけどって言っちゃダメだけど、開けてないけど、開けおめのやつの時に、開けおめして、その後も開けおめした。普通に開けおめもした。すごい、その記憶がある。開けおめじゃないけど、開けおめ、みたいな感じで言った気がする。今日は1月の26日だ。今日ね、ボイトレに行ってきたんだけど、そのね、ボイトレの先生がね、なんか私もういつも日にちがわからないんだよね、日付感覚がないんだよねって言ってて、でめいちゃんも「あ、わかります」って言ってなんか「チェキの日付いつも間違えたりとかしてます」とか言って、「あ、めっちゃわかる、なんかめっちゃわかります」とか言って、なんかそのチェキの日付間違いでなんか共感しちゃった。
日付感覚なくなるよねって言ってて、わかりますわかりますって言ってた。え、それでも結構重大な間違いじゃないって言われたんだけど、なんかあのファンの人が、あの、まあ、これもレアだしいいじゃないって、あの、優しく言ってくれるんですって言ったら、あ、そっか、それもある意味レアなのねってなんか納得してくれた。っていうのが今日ボイトレの先生と話してた。こんばんめいちゃん、こんばんめいちゃん。あれ、みずり見てないのかな。みずりん書けました。みずりん頼んでくれてありがとう。イエイ。あ、デコチキをだけ頼んでくれた人は一番最後にお名前を呼びたいと思います。あれ、一番いつも最初にしてたっけ。最初みか、最後にします。ありがとう、みずりん2枚、あとデコチキも頼んでくれてたね、ありがとう。なんかでね、この前ね、あ、ちょっと待ってね、じゃあ次、大大ポン、大大ポン書いていきます。ショートヘア、これがさ、これがさ、絶対めいちゃんもう二度とさ出さないチェキだと思っている。ショートヘアになることはないからね。書いていきます、大大ポン、ありがとう。大大ポン、大大ポン、大大ポン、はい、早い。そう、今回はちょっと早いね、いつもより。でも大大ポンいつも頼んでくれてるの割と早い方の気がしてる。割と早い方の気がしているな。あ、この前大大ポンがさ、サインあのチェキ来てくれて嬉しかった。お話できたから、早くね明けおめしたいなと思ってたの、大大ポンと。そうそうそう、だからね、来てくれてめちゃくちゃ嬉しかったよ。今日は水曜日ですね。そう、それでね、休んでたね期間にね、メイクをしなさすぎて、何日か前にね、すっごい久々にメイクをしたの。あ、チェキチャーした時だ。チェキチャーした時に、おとついぐらいかな、チェキチャーしたんだけど、その時にね、もうね、メイクのやり方を忘れてしまって、ずっとね、お家だからさ、あんまり人に見られないからお化粧しなかったの。そしたらね、メイクのやり方忘れて、めっちゃね、アイラインがガタガタになって何回もやり直して大変だった。そう。なんちゃらの時ね、仮装した日、あ、そうそうそう、仮装した日、ブタちゃんの。そうそうそう、ありがとう。その日めちゃくちゃ楽しかったね。なんかさ、みんなの中でさ、ブタさんすごい大受けでさ、嬉しかった、あの日。ありがとう、楽しんで見てくれてて嬉しかったよ。ありがとうね、大大ポン、パン、激レアチェキですこれは。ありがとう。そう、あの豚さんすごい好評だった、楽しかった。またやりたい。でもね、あれね、結構しんどいんだからね、みんな知らないと思うけど。知らないと思うけど、あれすごいしんどいから、あの豚さん、めいちゃんは溺れそうになった、豚の中で。ありがとう、こちらこそありがとうだよ。今年もよろしくね。じゃあ次の方に行きたいと思います。次、イホンちゃん、イホンちゃん、あ、お仕事って書いてたな、いるかな、いなさそうだったら後回しにしてあげようかな、間に合うかもしれないから。ちょっととりあえず後にします。次、なおのも、なおくん、なおのも、なおのもいたな、多分。なおのも、なおのも、なおくんいますか。イルミネーション、めいちゃんと一緒、イルミネーション一緒に見ようって言ってくれてる、見たい。え、あのさ、今度見れるよ、あそこで、あれ、ランランホール、読売ランドランランホール、あそこのイルミネーションすごいんだよ、めちゃくちゃ。去年見てすっごい綺麗だった覚えがある。はい、あ、いた、ありがとう。じゃあイルミネーションのチェキをあげたいと思います。イルミネーション2。
なぜ通貨というと、今年あ去年か12月にオンラインチェキ会で1枚出したから、1種類目を出したから、なんか同じやつだと思われちゃうかなと思って2にしたんだけれども、どっちも特別なチェキになっていますこんな感じ、ありがとう。なおのもなおくん、これはなおのもなおくんって書いていいのかな、前もそうした気がする。あのね、あの読売ランドのイルミネーションすごいんだけど、この前行った恵比寿のガーデンホールみたいなところに行ったんだけど、恵比寿ガーデンホールだっけ、うん、そこのね恵比寿ガーデンプレイスっていうところにあるあのイルミネーションがねすごい綺麗だったからね、みんなね見に行ってみて、そこでね撮ったのこのチェキ、めちゃくちゃ綺麗だった。この前あのライブの時に恵比寿に行ったんだけど、恵比寿ってさなかなか行くことがないよね。めいちゃんもね本当に恵比寿に行くのはね2回目か3回目かってぐらいだった。めちゃくちゃ珍しい。なのにね恵比寿で珍しいなーって思いながら、めっちゃ綺麗だったよ。今もまだやってると思う、きっと。一緒に見に行きたいね。なんかさそういうさイベントあればいいのにね、イルミネーションを見る、一緒に見る会みたいな桜を見る会みたいな、そういうのあればいいのにな。なんかそういうイベントしたいね。あ、女もなおくん、よいしょ、なおのもなおくん書けました。いつもリプとかもメールのお返事とかもしてくれてありがとう、見てるよ、ありがとう書けました、素敵ですね、撮りたいね、イルミネーションチェキ撮りたいね、一緒に撮れたらいいのにな。でも今のご時世だとちょっとあれがあっちゃうもんね、あれがシートがね、ドイツ村、あ、それ知ってる、ドイツ村のさイルミネーション綺麗なんでしょ、なんか聞いたことある、ドイツ村ね。めいちゃん岡山のドイツ、岡山にもドイツ村あるんだけど、岡山のドイツ村しかあんまり見たことなくって、そうだからね、東京、千葉、関東、東京にあるよドイツ村にもね行ってみたい。あれだよね、ドイツ村って多分昔ネイジュがなんだっけイベント、なんだっけリリーベの感謝イベントかなんかで行ったんだったっけ。なんかすごいね、なんかイメージあるチューリップがある。ネイジュのバスツアーでドイツ村行きました。おだよね、そう、なんかそのお話をさよくクリスタルさんから聞くから、いつかねみんなで行きたいなって、行けたらいいな、行きたいな。あ、千葉にあるんだ。え、みんな博学、博士、博士、博覧、ぜひ来て。あ、そっちの方なの、そうなの、千葉とかの方なんだ。え、ありがとう、素敵な情報ありがとう、またなんかで行けたらいいな。それは行きたい。めいちゃんイルミネーション好きなんだよね、すごい。あんまり行かないけど、行く機会がないから。そして続いてゆうき、ゆうきありがとう一輪車できるの、めいちゃんできるよ一輪車、コキカキャカキャカキャってゆうき、ピンがイルミネーション、お、またイルミネーションだありがとう、こちらに書いていきます。ゆうきはデコチェキいっぱい頼んでくれてた、ピンチェキも1枚も頼んでくれててありがとう、本当に。はい、通りキス楽しみだね、明日どこをやるでしょうか。あ、でもさ、なんかね、めいちゃん実はね、そんなに失礼かもしれないんだけれども、そこまで本家をじっくり見たことがなくって、本家の方々を、だからね、誰のパートって言われてもね、あ、誰のパートなんだろうってなっちゃうかもしれない。誰のパート、あれかもしれない、ちょっと崩れてるかもしれないね、2、3人で歌うところの人数割とかは
ちょっとあれかも、本家とはちょっと違う気がするな。なんかね、4月とかにねやった覚えがある、前前4月ぐらいに、6月ににゃんおもの生誕でやった記憶がすごくあって、その後も多分ゼストで何回かやったの。あ、そっか、アンジュルでめっちゃ見た。本家だとメジャー前しか、10月かなんかゼストですごく何回かやったイメージがある。6月とうんだったかな。なんかねゼストで何度かやった覚えがあるね。そうなかなかね、あのなんかユッキーのプロデュースの公演でなんかドリキス久々にやりますみたいな感じだからね。明日は一応ユッキーが主役みたいな感じですけれども、めいちゃんもキラキラ輝けるように頑張るね。なんかね久々すぎてね、なんか自由なポーズのところがあるんだけど、めいちゃんそこで何をやってたか忘れちゃって、レッスンしたんだけどね、レッスンした時に何やるか忘れちゃってね、あ何やってたっけってなったの。体が覚えてなかった、そんぐらい久しぶりです。めっちゃ語られたことあるドリキス、あ、そうなんだ。もう本田さんのファンはもうファンの方はもうね、もうドリキスがあのその時代から応援してる方とかはね、それはもう語れ、めっちゃ語れそう。動画見て、予習しといて、予習しといて、みんなでこうやってやろう。ゆきありがとう。楽しみにしててね、届くの。楽しみになってきた。なんかドリキスの話してたらすごい、なんか明日が楽しみになってきた。やばい、どうしよう、だって久しぶりのライブだもんね。久しぶりに会えるのも楽しみ、普通に。ありがとうねって、こちらこそありがとう。明日楽しみにしてるね、会えるの嬉しい。やった、明日は会えるぞ、みんな、みんな。ということで次の方に行きたいと思います。俺も楽しみよね、楽しみだね。嬉しいな、嬉しいな。楽しいを共有できるこのオンラインチェキ会って素晴らしいな、素晴らしいな、本当に。いやなんか楽しくなってきちゃった。月日の朝はベリースカイ。じゃあ次、かっちゃん20、かっちゃん20ありがとう。かっちゃん20はショートヘアでお願いします。なんかね今回ねショートヘア頼んでくれた人すごい多かったの、嬉しい。レアレアだからかな。ありがとう、かっちゃん20。書いていきます。かっちゃん20、かっちゃん20いるかな。あれだよ、今日あれアンジュレさんの広告を見に行ったらね、あ、さっきねリカマルさんからね嬉しいラブってね引用ツイートがね来てたので、ねめいちゃんは危うくねそれをねあの額縁に飾ろうかと思った、スクショして。額縁にね飾りたくなりましたってツイートしようとしたけど、ちょっとなんか危なそうな匂いがするからやめといた。下書きまでしといたもん。はい、よろしくお願いします。こちらこそだよ。かっちゃん20、かっちゃん20の大好きな青山れいなさんがネジを卒業され、アラブドルさんに行かれるね。そういえばその話さ、かっちゃんと直接してなかった、また話そうね。うん、レイニャンにね会ったよ、もうあのレッスンで会ったから、その時にねあのおめでとうって言っといた。なんかさすごいなって思ったから、レイニャンラブドルさんにずっと憧れてたから、でもすごい寂しいから、あの寂しいって言おうかと思ったけど、それはメイちゃんはしなかった。それはしなかった、ちゃんと背中を押し後押ししないとと思ってね。そうだから、それにはなんかめっちゃ寂しいよ、やだよとはね言わないようにしておくと思って、そう
ちょっとだけ思う、寂しいなとは思うけども、そうそう、でもきっとレイニャも大丈夫だって思ってくれたからそれを決めたと思うから、メイちゃんたちも明るく頑張りますありがとうかっちゃん20、ありがとうね。次はいつ会えるんだ、次はメイちゃんは、あの次いつ会えるのっていうのをめっちゃなんか気になるから聞いちゃう、ファンの人に。次いつ会えるの、母ちゃん20、ブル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 、冬、年末、年末めっちゃ会えたイメージある、何日も連続でありがとうね、こちらこそありがとうだよ、またメイちゃんのとこ話しに来てね、待ってるねありがとう、いいショートヘア、みんなの前ではねきっとやらないからね、ウィッグさつけるの大変なんだよ実は実は大変なのこれ、だから毎回なんかうーんって言いながらつけてたそう、では次の方に行きたいと思います、また行くね、待ってるね、待ってるよー、リカマルさんに伝言いつもありがとうありがとうねということで次、ひろくん、ひろくんいますか、いた、さっきいたもん、めいちゃん見たもん、3番と6番、虎と雪だ、ありがとうね、今回3枚以上で雪のチェキ、雪のあの時のチェキを選べるようにしてるので、ぜひぜひ楽しみにしといてください。ひろくんこちらをじゃあバーン、帰っていきます、ありがとう、いるよって、あ見えてた、めいちゃん、めいちゃん見えてたから知ってるよありがとう、なんかメッセージ書いてくれてた確か、ライトタイガー縁起良さそうだから申し込みました、白いウサギさんがどんなトラさんになるのか楽しみです、ちょっとなめいちゃんもゲットできるのが嬉しいって書いてくれてる、ありがとう、そうだね、なんかさホワイトタイガー可愛いなと思ってホワイトタイガーになんとなくしてみた今日も見つけた、今日も見つけてるよ、見つけてるよ、ちょっとまたあれだね、ご時世があれになってきたからヒロくんと会えるのがまたちょっと遠のくような気がしてきたんだ、メイちゃん、そう早く会えたらいいんだけれどもね、そうそう会いたいな、早く明けましておめでとうしたいね、ヒーローくん歩いた、そうよいしょ、てかさこのさ雪の日、雪の日になんかねはしゃいでね、はしゃいでしまいまして若干風邪ひいちゃったんだよねこの時この1日後2日後ぐらいになんかめっちゃ鼻水ズビズビになってしまいまして、普通に風邪ひいたっていうね、なんかさあれ PCR 検査はしたんだけど普通に陰性だったの、しかもめいちゃん2回も検査したけど2回とも陰性で普通に風邪ひいてたっていう、そうなの、えやばいかもしれないと思ったら普通に風邪ひいただけだった雪の日に風邪ひいただけだった、だから皆さんちゃんとあったかくしてはしゃぎすぎないように気をつけましょうね、もう大人だからめいちゃんも次は気をつけよ、早く明けおめしたいね、そう早く明けおめしたい、一応明けおめしたような感じはあるけど一応明けおめしたけどね、そう体調に気をつけます、めいちゃんなかなか風邪ひかないんだけど久々に風邪をひいたそう気をつけるね、ひろくんとこも絶対寒いから気をつけてね、そっちの東北地方の方もとか北海道ってめちゃめちゃ寒いと思うからもっと気をつけなきゃ、ありがとう、え、そうなの、そう風邪ひいただけでもなんか怖って思っちゃうから、そうなんか自分が怖って思ってた、えって思って、そうでも全然なんか違ったなんかねフェイントかけられちゃった、
そうなの。ありがとうひろくん、これ楽しみにしててね、届くの。ありがとう、デコチキも頼んでくれてありがとうね。届くの楽しみにしててください。なんか会えない時もこうやってお話できるのがすごいなんかありがたいなって思ってしまう、改めてね。うん、ありがとうね、こちらこそありがとうだよ。届くの楽しみにしててね。早く会いたいな、早く会いたいな、みんなに。なんか寂しかった、なんかお家にさあのずっとさいて、なんか早くみんなに会いたくて仕方なかった、めいちゃんは。うん、はい、ピエンな顔したらブシャイクになっちゃうからやめよ。ということで次の方行きたいと思います。てるさん、てるさんありがとう。てるさん元気ですか。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。元気な姿を見られる日をお待ちしていますって書いてある。めいちゃん元気です。めいちゃん元気だよ。てるさんは狐の巫女さんと虎とショートヘアーと雪。あーそう、ででん、元気な姿です。配信できてよかった、めいちゃん。そう、今とってもね、そういろいろあの体調を崩す方が増えてるから、事務所の中でもめいちゃんもより一層気をつけます。お外に出ない、全然お外に出てないよ。ちゃんとレッスンとあれ、レッスンとボイトレ以外は本当に外出てない。大丈夫です。お元気そうで何より。そう、元気だよ。いや本当にね、寒い中みんなはしゃいでね、遊んじゃダメだからね、気をつけて。あの大人の皆さん、大人でも雪ははしゃいじゃうからね。めいちゃんは今年の目標跳ねるって書いたけど、言葉で言ったら大人になるのが目標。大人になるぞめいちゃん、頑張って。だってね、年齢で言ったらね、今年23歳になる2022年だから、一応24歳の人たちと同い年だけど23歳になる年だから、そうちょっと大人にならないとと思って、いつまでも子供じゃいられないよめいちゃんって思って。そうだから前ね、あの木曜公演の MC で話したんだけど、めいちゃんは今年一人寿司をしたいと思います、頑張って。去年も言ってたけど今年こそ一人寿司ができるようになりたい。なぜかというと、なんかかっこいいから。特に理由はないんだけど、そう、私は大人になりたいと思います。別に特に理由はないんだけどね。どう思う、みんな、めいちゃんが大人っぽくなったらどう思う、どう思いますか。例えば急にめちゃめちゃ落ち着いた真っ黒コーデしか着ないとか。ランチのお寿司、いやそうだね、ランチのお寿司からチャレンジする、それがいいと思う。それがいいね。なんかまだあの暗くない時から。ランチのお寿司って開いてるかな。え、しかも違う、あのね、回転寿司、くら寿司とかはま寿司とかスシローじゃなくて、普通に回らないお寿司に一人で行くっていうのをしたいの。やばいよね、超大人。どうしよう、めいちゃんそんなことできないよ。できないけど頑張ろう。でも実は一人焼肉はしたことあるの。なんかめっちゃお高いところじゃないけど、普通のお店、一人焼肉とね、ラーメンも行ったことあるし、カラオケもしたことあるの。そう、銀座。大人になったら悲しい子供。でも大人になるの。頑張るの。カウンターとか座敷とかの、あ、そうカウンターかな。ちょっとシミュレーションしよう。店長じゃなくて、なんて言うんだっけ、大将
大将絶対そんな言い方しないわ普通。マグロ食べないめいちゃん。サーモン、サーモンの大トロを一貫ください。あと上がりもくださいって言わ、上がりだって、上がりって言える、みんな上がりください。知らないでしょ上がりなんて言葉バカにしすぎたサーモンはお子様だよ、嘘だよ。板さん板前さんってこと。小肌って何、一人まるまるで大人になれるでしょ。一人寿司は大人だよ。なんでなのみんな。めいちゃんは大人になるんだそれで、ね、ということでそんなことを喋っていながら、てるさんの、あ、何も書いてなかった、ボケてるめいちゃん、てるさん、じゃあのメッセージとかはこの後に書きます。てるさんありがとう、こちら4枚頼んでくれてありがとう、お届けしますので楽しみにしててね、ありがとう、わいわいてるさんの好きなお寿司のあれは何ですか、ネタは。めいちゃんはサーモンが好き、光物も美味しい。何知らないよ。小肌？分からん。ブリ。あ、うん。ブリなら分かる。光物は味しか分からん。イワシと味。ありがとうって書いて。ありがとう。こちらこそ。ありがとう。てるさんにもまた会えるの楽しみにしてます。ずっと会えなかったから。ごめんね。予定を狂わせてしまってごめん。あとあのなんだっけ、アイコン買うか迷わせてごめん。サンマもね、あさ、サンマもだ、そうだそうだ、紀州でサンマ寿司ってな、え、いいな、サンマいいね、サンマ。でもめいちゃん生のサンマ食べたことないよ。生のサンマ食べます食べますとか言って、一人寿司行ったらサンマ食べる。よしよし、決めたサンマ食べよう。めいちゃん好きな人はサンマの話をしてる。じゃあサンマ食べることにしますサーモンとサンマ、これ決定ね。はい、ということで次の方に行きたいと思います。次がひろゆき、ありがとう。ひろゆきにも会いたい、早くな。ピンがイルミネーション、メイミュン大好きって書いてくれて、ありがとう。メイちゃんも大好きだよ。もう照れるから言わないけど、いつも言わないけど、いや、いつも口チャックしちゃう。あ、イルミネーションだ。イルミネーション、メスのイルミネーション、ウィンターロードっていい曲だよねって言いながらリスタートかかってる。ありがとうひろゆき、やっほー、ありがとう。書いて行きます。ひろゆきにこの前あれ、イルミネーションおすすめしたんだよね。バレンタインの、あ、バレンタインじゃない、あの読売ランドのやつ綺麗だよって言ったのと、あと池袋の前あのイベント行った時に池袋にあるやつ綺麗だよって言った覚えがある意外とイルミネーションをおすすめしている私。よろしくみ、あ、かわいい、あのこぎみゅんのそれがある、アバターがある。あ、昨日かな、昨日ね、こぎみゅんのねパジャマ着て来たんだよね。昨日じゃない、あ、昨日なんか最近来たんだよね。そうそう、こぎみゅんのパジャマ、なんか新しいの出ないかなすぐ新しいものに目が行く人、新しいこぎみゅんのやつなんか出たらまた教えて。グッズとか、グッズはでも常に出てるか。この前ドンキホーテに行ったの、買い物しに。そしたらね、こぎみゅんのパジャマあった。そう、あとなんかなんだっけ、下着屋さんに行ったら、あ、下着屋さんにあのこ
小気味のあのさ、ゆずちゃんがよく着るシナモンのさやつの小気味バージョンがあったそう、でもさすがにめっちゃちょっとそれは恥ずかしいと思って買わなかったけどそう、でもコギミュンのね情報は終えてないけどツイートは毎日見てるありがとうひろゆき、ひろゆきにも早く会いたいな。なんか今月会えない日が多いって言ってたから、次に会える時なんていうの、会えないって言ってた時が 多いって言ってたから、なんかその会えない時がね減ったね、お休みがあったから減った、よかった、 よくはないけどまあよかったありがとう、楽しみにしててねイルミネーション、無数のイルミネーション、リリベの時懐かしいな。もうウィンターロードを、やっぱりさリリースイベントの時ってウィンターロードをさもうひたすらさいろんなところでやるから、なんかその時頭からウィンターロード離れなかった。ありがとう、こちらこそありがとう、イエーイ、ミュン、じゃらんありがとう、もうじゃあ次の方に行きたいと思います。次はマリナちゃん、マリナちゃん、あ、ウィンターロードだインストバージョンだ。マリナちゃん、ユッキーの生誕に行くからメイちゃんに会える、そうなの、楽しみ、初めて会えるかもしれないね。でもあれだね、気をつけておいでねはいって言って、ありがとうマリナちゃん、うさぎちゃんついてる、かわいい。マリナちゃんはミコさんとトラさんとユキ、ありがとうマリナちゃん、今回忘れずに頼んでくれてありがとう。じゃあ帰っていきたいと思います。いや本当に気をつけてね、本当にもうね、来るときはみんなしっかり感染対策をねしっかりして、いろんなこのご時世だからね気をつけないと。めいちゃんもうどこに行くにしても入り口に置いてあるねアルコール消毒のやつちゃんとしてる、それしてマスクもちゃんとして、レッスンもだしボイトレも全部マスクでしてるし、なんか普通にめちゃめちゃ感染対策はね超してるっていうか、ネージュっていうかね、アークジュエルも全員多分めちゃくちゃちゃんとしてる。でもかかっちゃうからね、気をつけなきゃだね。めっちゃのリマインドちゃんとよかったちゃんとしといて、そうしっかりリメインドしとかないとなんかねわかるよ、忘れちゃうんだよ、大事なこともね忘れちゃう時はある、絶対に。そうだからそれをしないために気をつける、リマインドをするっていう。なんかね聞いて、めいちゃんはこの22年間生きてきた人生で学んだことがあって、めいちゃんはあれすぐ、例えばさ集合時間があるじゃん、集合時間のなんていうのかな、集合時間に間に合わせようと思ったらなんかギリギリに準備しちゃうの。だから集合時間に行く電車の3個前ぐらいを想像するの、まず3個前を想像して、でそれでなんか1個前だと無理なの、1個前だとギリギリに行っちゃうから、ただその通常通りの電車に乗れちゃうんだけど、もう3個前ぐらいを想定していたらちゃんと2個前か1個前に乗ることができるから、そんぐらいをなんていうの想像して乗るようにした。22年間で学んだこと普通になんかさちゃんとさしてる人はきっとさ1個前に乗ろうって思っても乗れるんだろうけど、めいちゃんはちょっとそれができない人なんだよね。そうだからね、それを学んでできるようになったっていうのはめっちゃなんか自分の中ででかかった
そう、なんかそれできなかったんだよね、ずっと。別にそれでめちゃくちゃ遅刻するとかないけどさ、ギリギリに着くってなんか気持ち的になんか嫌じゃない？やばい、2分前に駅に着くとか思ったら。あ、遅刻もしたことある。うん、まあ人生いろいろですから人生いろいろですから、遅刻もしたことあるけどね。そう、だからリマインドとかするとか、あとその前もって準備するとかっていうのがめっちゃ大事だなっていうのが大人になって分かりました。大人になったそう、ありがとうマリナちゃん、会えるの楽しみにしてるね。はじめ、もう、早く会いたかったからさ、マリナちゃんに。だからとってもとっても楽しみだよ、ありがとう。もうそのために予定開けてくれてるのも、もうめちゃめちゃ嬉しいからありがとうね。もうあの、来れなかっても、来れなかったとしても、あのそれは正しい選択って思って全然大丈夫だからね。うん、楽しみにしてるね、来れるといいな楽しみにしてるねいやなんかそうやって楽しみにしてるねって言ってくれるのもすごい嬉しい会えること自体がありがたいことだな、本当に。はい、ということで次の方に行きたいと思います。次、アップルボーイ、アップルボーイ、アップルボーイ。ピンチェキはめいちゃんおすすめの1枚でよろしくね。何にしようかな、何がいいかな、おすすめか。めいちゃん的おすすめはね、狐の巫女さんなんだよね。狐の巫女さんにしようかな。あ、でもあれか、1個巫女さんなんだ。じゃあ珍しいからショートにしますありがとう、うん、じゃあショートヘアのやつにサインしていきたいと思います。アップルボーイ1位じゃん、すごい、1位じゃん、おめでとう1位じゃん、おめでとう。なんで1位なの、星投げいっぱいしたの、ありがとうね。とっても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 大好きよ。ダーリン、I love you, ダーリン。いい、いい。ダーリン、アップル、アップル、I love you, ダーリン。いい、いい。ズズズズズズ。あれ、1なのにいらっしゃらないの？いらっしゃらないの？アップルボーイ、この前豚さんのやつ着てチキチャしたらめっちゃなんか喜んでくれて嬉しかっためいちゃん何着てるのみたいな言ってたありがとう。めいちゃんセレクトのショートヘアにしたよ。多分これ二度とゲットできなそうだからこれにした。ありがとうアップルボーイ、届くの楽しみにしててね、いつもありがとうもしかして寝落ちしたかな、さっき寝落ちしそうってなんかツイートしてたんだよなめいちゃんはハンの人のツイートよく見てますからみんな気をつけてね、めいちゃん見てるよ、見てるよ嘘嘘嘘、そんなそんなです。それでは続いて、続いての方に行きたいと思います。続いてはバカティーン、こんばんティーンショートヘアのめいちゃんね、お願いします。とこの前言ってくれたオンラインチェキ頼んだよって、ありがとう、帰っていきます。バカティーンが来た時にいつもこんばんティーンって言ってくれるから、めいちゃんもこんばんティーンって言いたくなるはいで、あーやっほーヤホーヤホーヤホミザワヤホコ、うん、よろしくお願いします、ありがとう。バカティン、バカティンいつもありがとう本当に。うん、バカティンが最近めいちゃんの、めいちゃんのあれで入ってますって言ってくれたのめちゃめちゃ嬉しかったんだよ本当に。なんか知らなかったからさ、なんか実はめいちゃんで入ってましたって言われて、そうだったのと思って、知らなかったからめちゃ嬉しかった。
こちらこそいつも元気をありがとうって、ありがとう、うん、あのお大事にしてね、体調ね、お大事にして元気で会おうね、またお互い元気で早く会いたいなって思う。わかっ、こんばんてぃんって書いちゃおうこんばんてぃん、こんばんてぃんってチェキに書いたことないや、そういえば書いとこうとありがとう、元気と。じゃあそんなバカてぃんにめいちゃんが癒しをあげますありがとう、いつも本当に元気で会いましょう。めいちゃんに元気で会いに来てね待ってます。じゃあ温めてね、ショートヘアだとお願い。ありがとう、本当。あ、大人大人かな、もしかして。やったありがとう、めいちゃん今年ちょっと大人っぽ、大人っぽを目指そう。大人だけど大人っぽっていくわ、多分なりきれないからありがとう、届くの楽しみにしててね大人っぽにするわ、やめた、大人やめたうん、いやでもさ、レイニャンさん、レイニャンさん、レイニャンとかすみさんがさ、あのネイジュ卒業するから、卒業したらさ、メイちゃんたち実は最年長なんだよね。そうそう、だから大人にならなきゃ。あん、届くの楽しみにしてないで、やったー、楽しみにしててね、ありがとう、頼んでくれていつもありがとう。じゃあ続いての方に来ていってもらう、続いてヒロム、ヒロム、ヒロムチキン、ヒロムチキン。なんでヒロムチキンって言ったのか分かんない、ちょっと頭ボケてた今、ごめんなんかさ、3文字のカタカナみたいな、チキン食べたくなっちゃった。ピンチキは4番と6番でお願いします。イルミネーションと雪のチキ、ありがとう、トントントン。ヒロムには珍しい横顔のチキをあげようチキンですごめんなさい、それ変な意味じゃありません。フライドチキン食べたくなった、なんかわかんないけど、あれか、なんか取り付いてるからかな、もうやばくない、取り付いてたら取り付いててさ、あれ取り付